はい、北野です。今日はですね、フリーランスが実際に高額商品であったりとかオンラインのコンテンツもしくは商品を具体的に作るための3ステップについて今日は話をしていきたいと思います。ということで今日の最後まで見ていただくことによって、実際にこれから起業していきたい、でも売りたいものがないと、で売るものまで作らないとやっぱお金になりませんから、じゃあどうやってその商品を作っていけばいいのかっていうところについて今日は話していきたいと思います。ということでまずポイント3つありますって具体的に話していくんですけど、まず最初に前提で覚えてください。商品は自分で考えて作り込むと失敗するよ。これはね、本当に企業で僕らもいろんな事例を見てきた中で、1000名以上うちの学校もフリーランスを配信してきた中でいろんな事例を見てきたんですけど、最初商品をガッツリ作り込むと企業は失敗しますと。これ最初覚えてください。どういうことと思うじゃないですか。それに具体的に話していくんで最後に見てほしいんですけど、まず1個目に絶対やるべきことっていうのは同業者のリサーチになります。同業者のリサーチで、具体的にですね、商品を作るときにはすでに売れているモデルとか商品を先にリサーチしてしまうっていうのはすごい早いです。じゃあ具体的にどういうところを見ればいいのかっていうと、さらに3つポイントがあって、まず1個目、その商品の業界で売れている人とか同業者の人のそのサポート期間ですね。例えば半年間のコンサルなのか、3ヶ月のコンサルなのか、年間のコンサルでやってるのか、そこでまず期間を見るってところですね。で2つ目は価格です。実際価格で価格を調べてみる。で3つ目はサポート内容。もう一回見ますね。サポート期間、価格、サポート内容です。まあコンテンツの内容ですね。例えばどれぐらいのボリュームのコンサルをやってるのかとか、どれぐらいのボリュームのカリキュラムでこのスクールをやってるのかであったりとか、自分がスクールをやりたい場合はね、もしくはコンサルタントとかコーチングをやりたい場合は、同業種の人で売れてる人、例えば心理学だったら心理学とか、ダイエットだったらダイエットコーチ、同業種でいくらぐらいの価格で何ヶ月間のサポートでやってるのかっていうのをね、最低でも5社ピックアップするっていうのをお勧めいたしますということで、で具体的に価格とか商品内容に関しては実際問い合わせしてみないと分かんないことってあるんですよね。なのでその場合は実際に、まあ、僕もよく未だにやるんですけど、まあ、Zoom セミナー参加してみるとか、実際電話でね、あの無料相談に問い合わせをしてみるとかっていうのもね、まあ別に商品買わなくていいんですけど、まあこういうやり方も一応あるっちゃあります。まあ僕昔これですごいね、いろんなところに電話をかけてリサーチをしてた時期があるんですけども、これね非常にやっぱり重要になってきます。でここのリサーチがどれだけできているかどうかで、やっぱ企業の成功確率すごく変わってくるんで、やっぱりですね、あの需要のないものとかをいきなり最初に自分で商品作り込んじゃうと、売れてるかどうか分からないように自分で作った商品ってのは、まあまず売れないわけですね。それでうまくいくんだったら、もう誰でもみんな億万長者、やっぱ売れてるものをそのままトレースしてくるとか、売れてる事例とか価格帯はある程度参考にしながら自分のね中で調整をしていくって方が圧倒的にうまくいきます。なのでぜひねこれやってみてください。2つ目、その上で売りたい価格を決めるということですね。まず1のステップで実際リサーチをしました。じゃあ次はですね、実際売りたい価格を決めますって、この価格っていうのも実際ね、まあもちろん高く売りたいって言ってもなかなか自分は高く値段設定できないよっていうこともあると思うんですけど、これはですね、さらに2つポイントがあって、自分の中のセルフイメージってあると思うんですね。私はこのコンサル、例えば3ヶ月間の、企業のコンサルをやるとした時に、これは30万ぐらいの価値があるなと思ったら、その人はそれでもある程度売れます。でもそれから自分自身にとってはまだセルフイメージとしてそこまで売れる自信がないなだったりとか、このコンテンツだったらこれぐらいの価格かなっていう、その自分の中でどれぐらいであれば売っていいかなっていう基準ってあると思うんですよね。でそれは自分の心に問いかけていただきます。これが1回セルフイメージの部分で、もう1個は業界の相場です。これはもうステップ1で皆さんリサーチしていただいて、例えば心理学のコーチングとかだと実際半年間で5、60万っていうのが結構オンラインで相場だったりしますね。オンラインのコーチングでなった時に、じゃ あ60万が相場なんだって分かったら、じゃあそれと比べた時に自分は、じゃあ半年間で業界60万が相場だったら、自分はちょっと3回30万にしてみようかなっていう形で調整をします。でそこで実際に自分のセルフイメージを問いかけた時に、ちょっと30万はちょっとまだ高いかなって思ってるんだったら、まあ、ちょっとまず20万とかっていう形で始めていくというのも全然 OK だと思います。で最終的にはですね、まずは自分が納得いく価格でやっぱ販売しないと絶対商品って売れないです。もう基本的に自分のセルフイメージが営業の時とかもろに相手に伝わるので、自分がむしろ高くても自信満々で売れる商品であれば、まあ、それは売れるということになるんですけども、大事なのは最終的には安売りをしろと言ってるわけではなくて、まあ、最初のうちはそれもねありだと思うんですが、実績を積むためにね、ある程度高単価であったとして、もちろん業界の相場とか業界の相場よりちょっと高めの値段であったとしても、付加価値をつければ実は商品でバンバン売れていくんですよね。例えばサポートをより手厚くするとかに、業界をリサーチした時に他の人はコンサルを月に2回しかやってない、だけど私は月4回ありますとか、毎週コンサルありますよとかっていう形で、サポートを手厚くして差別化をしてちょっとより付加価値ですよねをつけて高く売るであったりとか、コンテンツのボリュームを増やして高く売るとか、いろいろやり方あります。あとは特典を充実させて高く売るとかね、っていうことがいろいろブランディング戦略できたりしますんで、でゆくゆくは付加価値をつけてでも高く売るようにしようということですね。やっぱり安売りっては貧乏経営の始まりと言われるぐらいですね。やっぱり未来はないので、最終的には利益をたくさん残していくためにも付加価値をつけて高単価で売る、そういったことを意識しながらぜひね進めてみていただければなというふうに思います。3つ目、まずはモニター価格で販売をしていくということになります。まあ、これはねいわゆるいきなり30、例えば3ヶ月30万円でね行こうっていうふうに思ったとしても、まずそれでねまず売れないっていうこともあると思うんですよね。で最初やっぱり実績をね作らないと、やっぱ高額でも商品ってやっぱ売れづらかったりするので、まず実績作りのためにモニター価格っていう形で、まあ5名様限定であれば、例えば30万円とか、まあ、自分が
設定した金額のこれ3分の1ですね。3分の1の金額、例えば3ヶ月30万円商品を販売していこうと思ったら、まずはモニター価格3ヶ月9万8000円とか税込みでね。で、まずは販売をしていくとか、まあ、もしくは7万9800円とかっていう形で、まあ、3分の1もしくは4分の1ぐらいのモニター価格で、まずは実績のお声を集めるためにやっていくと。で、しっかりとコンサルをしていくことで、実際に結果が出たらそれを実績のお声として使わせていただくっていう形で、まずやっていくっていうのがね、まあ、自分自身がちょっとずつやっぱり自信をつけていくためにもそうですし、まずはファーストキャッシュを得るっていう、経験を得るっていう意味でもそうだし、あとはお客様に感謝をしていただいて実績をね、掴んでいくためにもね、非常に重要になりますので、まあ、ぜひね、この3ステップを押さえていただいた上でね、企業っていうのを進めていただければというふうに思います。ということで、今日の動画少しでも参考になった方は、ぜひ高評価ボタン、またチャンネル登録、また下の概要欄からぜひ LINE でお友達になっていただいて、プレゼントもゲットしてみてください。それではね、今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。